だけどスピーカーすごい綺麗だから全然違う。あんま色じゃないの。ブルーだもん。はい、でも初めてだ。すげえゴリゴリしてる。ちょっと手前の映像を撮るの忘れてたんですけど、これがスクイコ三井大橋下で釣ったバスの唐揚げです。スクイコの恵みを今日は家族で味わっていこうと思います。放置していたので、おそらく臭みは一切ないかと思います。まあ初めて食べたわけではないです。